いらない役職なんてないが、消えてほしい役職はある。ということで今日は猫又だぜ。猫又、人狼に噛まれたとき、人狼一人を道連れにし、処刑されたときは生存者を一人道連れするぜ。最強です。まず噛まれたときに人狼を持って蹴るのが強すぎます。処刑されても村を持って可能性もありますが、人狼を殺せる可能性もあるので縄こそ減りますけど、そんなデメリットに私は感じないぜ。結論。つけすぎって意見もありそうだが、よく考えてくれ。この役は強すぎるぜ。